次に足立康史君。足立君、日本維新の会の足立康史でございます。7名の大臣の方にお越しをいただいてます。最後お待たせをしました。ワクチンでございます。丸川大臣、この党委員会のちょっと所管ではない形で大変恐縮ですが、可能であればご答弁いただきたいのが、オリパラ医療従事者1万人という議論があります。これ無観客であればどうなるのか教えていただけますか。無観客にした場合については、今東京都と IOC とそれから組織委員会と私たちとで、観客数をどうするか、その時の体制もどうするかも含めて検討をさせていただいているところでございますので、今ここで具体的にお答えすることができなくて申し訳ありません。河野大臣ね、私はやっぱり国民の命と健康を守ることが最優先だと思います。私はもしオリパラに医療従事者の負担が大きいのであればですね、日本の国民の命と健康を最優先する観点から、ワクチン大臣、担当大臣とされてはですね、オリパラの再延期を決断すべきだという方向で閣内調整をいただきたいと思いますが、いかがでしょうか。橋本大臣に、このワクチンの接種に影響は出ないと、このオリンピックで医療従事者必要になるという話は聞いておりますが、ワクチン接種に影響が出ないようにそこは対応するというお話をいただいておりますので、私としてはワクチン接種のスケジュールの中にオリンピックを入れずに粛々とスケジュール調整をしているところでございます。お立場上よくわかります。ありがとうございます。さて、少しワクチンの関係で話が変わりますが、後遺症の問題が今マスコミでも取り上げられています。どの程度分かってきましたか。山本厚生労働副大臣。後遺症に関しまして、この一定の割合で、持続している方がいるという報告がされていることは承知している次第でございます。ただし、この新型コロナ感染症と回復後に見られる症状に関しまして、いまだ関連の有無が明らかになっていない点も多く、まずはその実態を明らかにしていくことが重要と厚労省は考えております。現在、その実態早く、原因究明に関する調査研究等を実施している段階でございまして、研究結果、取りまとめ次第速やかに公表していることとしております。具体的には、後遺症障害として頻度が高いとされる呼吸区に関する研究、さらには後遺症の症状、頻度、持続期間に関する研究、また味覚、収穫障害に関する研究が動いているところでございます。こうした専門家の意見を踏まえながら、感染症のこの科学的知見を積み上げていくこととしております。これまで西村大臣は尾身、文化会長かなと一緒に、若者に対しては高齢者にうつさないようにしてほしいから気をつけてくれというメッセージが強かったと思います。しかし、もしかしたらこれ若者にとってもですね、大変な人生において、その人生を大きくその負担になるような健康上の課題を抱えていく可能性が大変可能性があるということが分かってきたわけで、西村大臣のこの国民へのメッセージ、少し修正が必要ではないでしょうか。若者向けにはですね、ご指摘のように重症化するリスクは低いわけですけれども、家族や職場、さまざまな機会を通じて高齢者に、リスクの高い高齢者に移してしまう可能性があるということを主として発信をしてきましたけれども、私も折に触れて、後遺症のこととか、中には重症化される方もいるということも発信をしてきております。で、ご指摘のように、このところご協力もいただいて若い人の感染が少し減ってきて、むしろ高齢者の感染が高まってきているということもあります。ここで若い人たちにもう一度正確にメッセージを しなきゃいけないということで、改めてですね、最近始めた2月に入ってからですけれども、国立国際医療研究センターの忽那先生にですね、特に若者向けで後遺症について動画を私ども発信を、ツイッターなどでも発信をしておりますし、また新宿や渋谷などのビジョンでもですね、街頭で若い人たち向けにそうした発信も強化をしているところであります。若者の間でも後遺症が怖いという話が上がっているんですけれども、新型コロナに感染した方の中でですね、これは若い方に限りませんけれども、一定の割合の人で、だるいとかですね、咳がずっと続くとか、匂いが戻らないとかですね、そういう症状が長く続くような方が
いらっしゃいます。中にはですね、脱毛ですね、毛が抜けたりして、結構そのシャンプーした後とかにこうごっそり毛が抜けて、ということをすごく気にされているようなですね、患者さんもいらっしゃいます。周りの人にはあまりこう、伝わりにくいんですけど、ご本人にとっては非常に辛い症状でですね、そういう症状が数ヶ月、長い人では半年くらいですね、続いているような方もいらっしゃいます。後遺症って治るんですか？何かそのすごくよく効く薬があるとかですね、そういうものではなくて、これはもう自然と良くなるのを待つしかないんですね。そして、どれくらい続くかというのは個人個人で違いますので、なかなかいつまでに良くなるとも言えないというのが後遺症の怖いところですね。今この私たちができることって何なんでしょうか？例えば会食などに、マスクを外した状態で、周りの人と会話をしたりとかですね、そういうリスクの高い場に行かない、感染する場に行かないということが大事かと思います。これまでももうずっと言われていることですけども、大事なのは、こういう屋内とかでですね、マスクをつけましょうということであったり、3密の環境ですね、換気が悪い場所で、人がたくさん込み入った場所で、会話、大声を出したりするような環境を避ける、そしてこまめに手洗いをしましょうと、緊急事態宣言中はやはり、できる限りですね、外出は控えるということが大事かと思います。いずれにしましても重症化する方もおられること、そしてご指摘あった後遺症、さまざまな報告、倦怠感とか脱毛とかですね、ありますので、こういったことも含めてしっかりと発信をしていきたいというふうに考えています。河野大臣、最後時間がなくなってきましたが、人口比に応じてワクチンを配るという発言をされてますが、高齢者の比率は地域によって全然違います。都道府県ごとに高齢化比率、65歳以上の人口の総人口比はですね、これだけ違うわけです。これから高齢者向けにワクチンを配っていくときに、どういう形で配るのか、人口比なのか、高齢者の人口比なのか。河野大臣。人口比と申し上げましたのは、この感染が拡大しているところを優先するかどうかというご質問がメディアでありましたので、特にそういうことではなく、人口に応じてということを申し上げました。高齢者の接種がスタートするときには、おそらくまずは人口に応じて、というのか、ちょっとそこは今週中にどのようにスタートするかは調整をしていきたいと思っておりますが、その後は自治体の接種のスピードに応じて供給が途切れないようにしっかり供給をしてまいりたいというふうに思っているところでございます。ワクチンパスポートについて意味がない発言があったと報じられています。しかし自治体向けにはですね、接種証明を出す必要も想定していると書いてます。そこがあるんで、改めて明確なメッセージをお願いしたいと思います。自治体が接種をしたときには、個人に接種記録というのが残りますが、これは何か外に示すものではなくて、どういうワクチンを打ったのかということを個人が記録をするためのものでございます。国内でワクチンを打ったということを証明するような書類を使うことを想定されにくいと思っておりまして、それはアレルギーなどで打てない方がいらっしゃる中で、この本人が打ったかどうかを対外的に、本人が打ちましたと言って出すのは、これは全然止めるわけではありませんけれども、打ったのかどうなのかということを聞かれて答えなければ、答えたくないのに答えなければいけないような状況になるのは、いかんと思っております。他方、国際的にそういう接種証明書が求められたときに、今の接種記録システムがあれば対応することはできますが、まだ国際的にそのような一部動きがあるのは承知をしておりますが、少なくとも G7 などでそうしたことをやろうという話にはなっていないというのが現実のところだと思います。